身も心も燃え尽きました。いや、はっきり言って舐めてましたね。僕にとっても本当にまあ冒険ですね。冒険。過酷だね。ちょっとまだ全然想像がつかないんです。うわ、そんな奥か。どこら辺だろう。皆さん、あのアイマスクを取ってください。はい、うわぁ、そうだぞ。まず、800ヤードぐらいあってピンが見えないんですよ。で、もう普通のゴルフでピンが見えないって言ったらこう、まあ、曲がってるドッグレッグのホールだったり、でも、もう永遠まっすぐでピンが見えないと、もうそれこそすごい不安になるし。はい、じゃあ初日はワクワクしました。はい、あそこも大変でしたね。あそこはかな。各ホールにあのタイム設定があって、その規定のタイム内にまず上がることっていうのが条件 でなおかつそのタイムの中でも一番遅かったプレイヤーに5打の罰がつくっていう。必死ですよね。やばい、急がなきゃみたいな。いやー、参ったのがちょっと予定外ですね。スピードだけはまず落とさず、走りたくて走りたくてもううずうずしてた感じですね。スピードとスタミナ、あとはこう絶対に諦めないっていうこう不屈の精神ですね。石に当てて止めたり跳ね返したりとか、ちょっとこうビリヤード的な要素もちょっとあったかなと思いますね。唯一あの多分あそこのコースは自分がうまくいったホールだから、結構思い出がいい思い出ですね。運も実力のうちです。自然をこのね、いや、ぶっちゃけここまでとは思わなかったです。ティーグラン立ってなんであそこに旗立てるっていう。瓦礫の中ですと球がどこへバウンドするかも分かりませんので予測不可能。廃墟はなんか本当に危なっかしいコースだなっていう、結構足元なんかも残骸的なものもいっぱいあったり、なんでこんな面白いんだろうと思いながらやってました。運をどういうふうに味方につけるか。
埋まってるけど打たないといけないで、結局打っても1回目でなくて2回目でなくて3回目もやけくそで打って川に入って水にかかるなんてもうどうでもよかったし、はい、一生懸命でしたね、その時は。1222ヤード、もう距離にして2キロ。左へ。うっすらこうリタイアよぎりましたね。どこが半分地点かわからないんですよ。こうまだ半分来てないのかっていう。でタイムも迫ってきてるし、やっぱ半端さん早いね。やばいですよ。もう泣いても笑っても最後ですので、自分の悔い残ることなく普通に自分のゴルフをしようと。戦友というかですね、同じ仲間なんですね。寂しさもあったし、何とも言えないいろんな感情がありすぎて、僕たち3人しかできない遊びだったんで、これはもう大満足です。満喫しました。17番ホールまで169ストローク、田澤パイガー。